でも本当にステーリング操作に対する反応っていうのはもうめちゃめちゃ自然でナチュラルで素直で、これは本当に皆さん褒めるだろうなと思いますね。よいしょ。どうも山本です。本日は11台目になった新型シビック乗ってみます。てか乗っています。今ですね CVT の方乗ってます。じゃあ動きます。動き出しのところですぐ分かるのは CVT で、いわゆるそのリニア感がないって言われる批判をされるのをもう避けるために、いきなり CVT がすごいドリリニアに反応するように、なってます。トルクの出方、それからサウンドで、サウンドはあんまり入ってこないんですけど、入ってくる範囲ではすごく、アクセル解除と出てるトルクにエンジンサウンドっていうのが、すごくマッチしてるという感じがね、します。で、こういうコーナーをスーッと曲がるところはすごく自然に曲がります。この切り返した時の、姿勢が全然こう、なんて言うんだろう、間がなくスッと変わる、そういう感じはとても気持ちがいいです。ただですね、シビックに何を求めるかによるんですけど、今回シビックハッチバックだけの設定です、国内。これでホットハッチ的なシビックだから、もうガンガン走るホットハッチだぜって言うんであれば、全く否定はしないんですけど、乗った感じですね、非常に乗り心地が硬いです。もうリアがとにかくしっかりしてる、容量がすごくあるって感じはあります。リアの容量がすごくあって、それは全然悪いことじゃないんですけど、ああなるほどという感じはいたします。ちょっとというか、かなりスポーティーぶりな車だっていうふうに考えて選んだ方がよろしいかなと。ただシビックに関して言うと、今回ターゲットが、ジェネレーションズ G、割と30代20代の若い方ということなんで、これぐらいの方がいいっていう風なことなのかなと思いますけど、それにしても硬いですね。で、今わざとこの段差っていうか舗装が荒れてるところの上に乗って走ってますけど、その時の例えば収まりが悪いとか全然ないですよ。もうピシッと一発振動を収めるんで、足の出来が悪いくて硬いんじゃなくて、硬いっすね。もう硬いものとして作ってるっていう感じ。すごく芯がある足になってるんですけど、だからこういうところで、今これ回り込んでるコーナーですね。で、だんだん切り込んでいくとか、だんだん戻すとかっていう、打角の変化に対して、車両が、おっとっとっていう風になることは全くなくても、打角の変化に対して車両がそのままスーッとずーっと綺麗に動いてる。で、直線になって踏み込むと、アクセル操作に対して出てくるトルクと、あとも変速マップも含めてとってもいい感じで、自然に乗れますねというところでですね、その不満はないんですけど、不満は全くないんですが、どうでしょうね。こういう今ゼブラみたいなところを走ってると、ずーっとやっぱりこういなすんではなくて、完全に受け止めてる感じで振動がこう出ますね。でも本当にステーリング操作に対する反応っていうのはもうめちゃめちゃ自然でナチュラルで素直で、これは本当に皆さん褒めるだろうなと思いますね。これは褒めるんじゃないかな、やっぱり。で、ブレーキなんですけど、ブレーキはそうですね、可もなく不可もなくって感じじゃないでしょうか。もうバシッとすげえ効くって感じでもないし、も
ちろん効かないってこともなくて、でそのリニアリティがすごい、例えばこう 踏んでる力、動力と、抜いた時ですごくこうはっきり出るっていうか、リニアにこのブレーキパッドのこう当たり面の感じが伝わってくるっていうほどのリニア感はないし、まあ、普通のブレーキって感じじゃないですかね。だからアクセルペダルのリニアさに関しと比べると、まあ普通の感じになってるかなという気はします。で CVT はここにパドルがついてるんで、パドルで7速かな、今エンブレをこうやってかけてます。まあ、すごい、まあ、自然にこうかかりますね。今マニュアルモードの3っていうところで走ってて、それを2にすると、あ、入ったみたいな。今1ですね。うん、でそのさっきその乗り心地の話したんですけど、わかるかな、この映像でもわかると思うんですけどね、車内すごい静かなんですよ。で外部からの音の侵入っていうのがすごく少なくて、エンジンもわざとさっきみたいに回転数をこうやって、エンブレかけて上げた時にエンジンの回転の音っていうのが分かる、もしくはそうですね、立ち上がりとかコーナー立ち上がりでこうグーッと踏んでた時にはっきりエンジンのこうグオっていう方向みたいのが分かる、そういう必要な音っていうのは入ってくるんですけど、基本的に走ってる時のノイズっていうのはすごく抑えてあって、そうですね、でもそれでもやっぱりリアから入ってくるノイズが一番大きい気がします。なのでそのリアサスのちょっとした硬さの乗り心地とリアから入ってくるノイズっていうのが少し気になるかなというか、まあハッチバックだからそれは当たり前なんだよね、ハッチバックのシビックだったらそういうの当たり前だよねっていうところかもしれないんですけど、ただまあ300万以上する車なので、それぐらいする車だと思うと、ここの部分はもうちょっとこうオブラートに包むってわけじゃないんですけど、リアサスのこの動きの硬さっていうのの渋みがない感じっていうのがあった方が、上質な車に感じられるんじゃないかなと、そこがまあ唯一残念ポイントぐらいで、あと基本的に不満ないんじゃないですかね。本当にハンドリング、こっから前に関してはめちゃめちゃいいですよ。まずボンネット、エピラが下がっててボンネットが伸びました、ノーズが伸びてますっていうところで、ただノーズに関してはこっからこう見て全部見える、大体見えるんで車両感覚すごい掴みやすいですよっていうのがあります。でこうブレーキングからこう切り込んでいった時にもう本当に待つ必要なく、あフロント荷重って何っていうぐらいで、別にこうフロント荷重をすごく意識しないでも待つ必要なくこう行った方向に車が変わる、むしろ目で見た方向にも車が向き変えるぐらいの感じですごく一体感があります。こっから前の一体感はすごいんですけど、でその曲がってる時に例えば後ろが置いてかれて、いや後ろがついてきてねえなっていう感じもなくて、この時にすごく後ろがついてきてます。今この瞬間に後ろがついてきてる感じはすごいあるんですけど、直線をこうやって走ってる時に、ギャップとかがあった時に後ろが乗り心地が硬い感じっていうのはあるかなと。まあ慣れるっちゃ慣れるかもしれないですけどね、渋いって感じですね。動きが渋いっていう感じが直進時にだけ感じます。コーナリングでは全然渋さないんですよ。これ綺麗にアウト側にどんどん、荷重がかかって綺麗にこう踏ん張ってコーナリングしてる。うん、まあ FF のスポーツカーって言えばそうかもしれないですね。こっから前で走る車っていう感じで、こっから前で走る車なんだけど、後ろがじゃあついてきてないんじゃなくて、後ろもちゃんと、こうコーナリングの時の旋回 G を旋回速度を上げるためのメカニカルグリップっていうのはリアタイヤもしっかりあるよという感じですね。だからリアが粘るセッティングにすると
最初のこの入りが悪いっていうのが出てくるわけですけど、 FF の場合、まあ FF じゃなくても出ますけどね、この入りの悪さがないって、入りがすごく速い、入りはすごくいい、リニアで速いっていうか、もう遅れがない、リニアで遅れがない、これ今あの S 字みたいなのが走りますけど、もうね本当にあの頑張る必要ないですからね、もう見た通りに走っていけば、つづら折りみたいなとこですけど、全然こうストレスないですもんね、ノーストレス。でブレーキングとエンジンブレーキの感じ、 CVT もすごくよくやってくれてますね。でドライブモードちょっと変えてみましょうか、スポーツモードにしてみます。スポーツモードにすると、あーなるほど、ちょっと低い変速比になるのかなっていうぐらいですね。だからそのロングホイールベースになってるんですね。従来から35ミリ伸びて2735のホイールベースになってて、当然、ま、ホイールベース長いって曲がる方向でいうとネガなんですけど、もうそこに関しては全くネガないですね、ホイールベース伸びた安定感、スタビリティっていうのはちゃんとこうこういうところでスタビリティはある。で入るところ、最初の入りっていうのはすごくよく入る、その後、スタビリティがあるんで修正だなんか全然いらない、今してないですよね修正だ。まあ普通の速度で走ってますから修正だが入る方がおかしいんですけど、もう全然修正だとかいらないですもんね。うん、全然修正だいらないですもんね、ここもね、すごいですね。今まあスポーツモードで走ってたんで、もう一個、ノーマルモードっていうのがあるので、それでも走ってみますね。まあでもこのくらいの本当に車速っていうか、要は制限速度っていうか法定速度で走ってる分には、そんなにこうアクセルをこう踏んだり抜いたりっていうのが少ないんで、どのモードでもあんまり変わんないかな。うん、あーすごい、本当だったらブワンブワンってなるような路面、車が本当だったらっていうか、もっと、安っぽい車だとブワンブワンってなるような路面を、要は減速も本当はもっとした方がいいだろうなっていうところで、ちょっと減速しないでいけちゃうかなっていうので、ちょっと今突っ込んでみたんですけど、ピターッと走ってましたね。でそのピターッとっていうのは、ロールしないピタッとではなくて、ロールした状態を維持するピタッとですね。ぐーっとロールした状態で、そこであるところでロールがきれいに止まって、でそこからゆっくり戻ってくるって感じのピタッとですね。うん、ビタッビタッビタビタって感じではないですよね。こう今だとこっちにこうロールします、これからだと左コーナーなんで、こういう風にロールしますしてます、でだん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  G が溜まっていくとロールがこう大きくなるっていうことがあるわけですけど、シビックの場合はロールしますって言ったらもうそこで止まる、でそこで止まって無理やり止めてる感じではなくて、そこでギューッと 何かこうギューッとこう硬いものというか、強い筋肉みたいなものがギューッと支えて、で戻していくっていう感じの動きをします。いや、いいんじゃないでしょうか。見えますかね、今回爽快シビックっていうらしいです。一服の清涼剤のような走りを目指したというのが、新型シビックの、コンセプトで、最近なんとかシビックって言ってなかったような気がするんで、久しぶりじゃないかななんて思うんですけど、まあ爽快シビックと、いうらしいです。みんなが使うかどうかね、楽しみですけどね。で、あと、ま、このインテリアの話なんかするとですね、ここ、パンチングメタル、本当に鉄ですね。鉄で金属ですね。パンチングメタルで、ここずーっとインパネが隠してあります。ここからね、ずーっと。
で、ここにまあハザードのスイッチがあるだけで、あとはここにあのこのレバー、ジョイスティックみたいなのがあります。このジョイスティックみたいなので、これ実はこれ中の、エアコンの吹き出し口につながってまして、これをこっちにやると、こっちに風が来る。こっちにやると、こっちに風が行く。上、下と。で、非常にですね、ワイドですね。すごく上まで行きます。すごく下まで行きます。すごくワイドなんで、空調、いろいろやりようがあるんじゃないかなという気がいたします。ここに当てたいとか、そういうのにこううまく合わせられるんじゃないかなと。で今あの一足までエンブレかけたんですけど、マニュアルモード落として、そのエンブレかけた時のこの姿勢変化っていうのもすごく少なくていいですね。うん。内装でいうと、あとシートの話とかします。これはあの上級の EX っていうグレードに今乗ってます。でレザーステアリングに関してはどうでしょう、ちょっと太めな気がしますね。こことかちょっと太いんじゃないかな。もっとちょっとスッと細くてもシビックっぽいかなって気がしますけど、まあタイプ R とかのイメージをシビックに持ってる人にしてはすごく刺さるんじゃないかなと。でステアリングのここにボタンスイッチがいっぱいついてますけど、このスイッチ基本的にこっちがオーディオ、こっちがオーディオ、こっちが、ACC っていう風になっております。で、まあ、この辺にメニュー調整とかがありますね。でシートはですね、これもまたなんだろう、シビックらしく、可もなく不可もなくっていう言い方するとちょっと失礼かもしれないけど、すごいなんかこうガチガチにフォールドするぜみたいなその感じでもなければ、滑っちゃうねっていう感じでもなく、疲れる感じもなければ、ラグジュアリーすぎる感じもなく、本当にあのちょうどいい感じ、ちょうどいい感じに出来上がってますね。なるほど。面白いですね。で、シフトポジションは PRND の4ポジション、4ポジです。すごくシンプルですね。あ、でも本当にね、静かです。それとまあ前の視界、後ろの視界、基本的にあとドアの視界なんかもいいですね。問題ないと思います。高速道路に乗ってホンダセンシングの具合を見てみようかなと思います。あ、でもこういうランプのところの大きめの緩い長いコーナーっていうのが気持ちいいですね。アクセルオフでスーッと入っていって、こうアンダーオーバーも出ないし、こうどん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 曲がり込んでるところでも切っていけば切っただけちゃんと曲がってくれるし、一応これで全部 L キャスも入れました、ACC も入れました、速度も設定しましたってなってますけど、前に車がいないんで、どういう感じになるかはよく分かんないです。まあまあ上手かなって感じですね。じゃあ前に車が来たんでちょっと追従してみます。あ、ちゃんと前の車を掴んでるってメーターに出ます。すごいな、前の車がこうラインからラインの中でこうちょっとこう動く、こっちに寄ったりこっちに寄ったりしてるんですけど、それも全部このメーターの中でですね、前の車が今こう寄ってますね、だけど僕は真ん中をしっかり走りますよみたいな感じで表示が出てます。すごい、走りながらなんてお見せできないんですけど、これはすごいですね。で前の車が今消えたんですけど、だからちゃんとメーターからも消えますね。すごいなぁ。地図を出したりとかそういうギミックはないんですけど、今回一応このグレード EX って方はフル液晶のメーターになってまして、その中でどっちかっていうとですね、
ごちゃごちゃいろんなもの見せるってよりは、その自由度を生かして余計なものをどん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 減らしていってシンプルに見せると、そういう風に使ってるという印象ですね。で、高速道路に関してはもうすぐ降りちゃうから言いますけど、さっき言ったそのリアのちょっとこう硬い感じとかがなくなって、すごくこうピタッと走ってる、感じがします。エレキャス入れてるのはありますけど、ものすごいこうオンザレールでスーッと走ってる感じっていうのがとても好印象ですね。おー、抜かれる抜かれる、ちゃんと出るのが嬉しいね。で、こちらナビですね。ナビ、とっても大きい画面なんですけど、ここわざと段差が作ってあって、ここにこういう TV をかけてこうやって触れる、非常にね、いいですよ。で、ここにドリンクホルダーがついてるのが本当にね、使いやすい気がいたします。ただ街中に入るとやっぱりそのリアのその、なんだろう、動きの硬さっていうのは急に出てきますね。なんでしょうね。高速の舗装だと出ないんですけどね。134kW、240Nm の 1.5L ターボン積んだ、新型シビック。CVT が、すごく理想の CVT っていう感じがします。そして CVT との組み合わせがうまくいってるんでしょう。ターボラグみたいなのも本当に感じないんで、ターボラグ、それから CVT のまあ変速の、まあ、いわゆる遅さっていうやつ、そういうあたりっていうのが、うまくこう、パワートレ全体として作り込んで消してある。だからエンジン屋さんはエンジン屋さんでうちのことだけやったっていうんではなくて、最後仕上げる人がエンジン、ターボエンジンとトランスミッションを合わせて、非常にこう、リニアな、全体としてリニアな感じが出るような作りにしてあるんだなというのは感じます。ただ本当に足がね、こういうとこ走ってる時のリアサスのこのちょっとストレスフルな感じはね、これはある程度分かってて、あ、要はそこそこ飛ばした時のビタッとした感じとか、高速道路の、本当にこうくっついてる感じ、路面に吸い付いてる感じとか、そういうのを分かった上で、そのおかげで一般道で、要はこう舗装がちょっとね荒れ気味の一般道では、少しディアサス由来の荒々しさみたいなが出ますけど、それは覚悟できる人は満足できるんじゃないでしょうか。300何十万もする車だから、言っても乗り心地っていうのはもうすごくフラットなんでしょう。街中でもすごくいいんでしょうって思ってると、この街乗りメインで使う人がこれ買っちゃうと、この部分に関してはあれフィットとか買ったら良かったかなとかって思っちゃうかもしれないですね。でもまあやっぱ普通の方は街乗りメインだと思うんで、どこにその自分が求めてるところを一番出してくるか、求めてくるかっていうところで、まあワインディングとか高速道路とかっていうところを重視してる人ならおすすめできます。ただ本当に街乗りばっかりしかしない、たまに高速とか行くけど本当街乗りしかしないんですよっていう人は、ちょっと考え、試乗をしっかりして自分の中でこれは許せる範囲なのかっていうのは考えた方がいいかなとは思います。ただまあスタイリングがすごい好きとかであればね、スタイリング好きな車乗るのが一番ベストだと思うんで、全くそこに関してはいや、やめた方がいいよとかっては思わないですけどね。はい、というわけでシビックの CVT、 新型シビックの CVT に乗りましたという動画でございました。引き続きですね、マニュアルトランスミッションの試乗レポートというのもお送りしたいと思います。今回なんかシビックマニュアルトランスミッションのですね、初期の売上比率がなんと4割マニュアルだって、このご時世にマニュアル買う人そんなにいっぱいいるのというぐらいマニュアルを求めてた人、もちろん今のホンダのラインナップでマニュアルってほとんどないですから、マニュアル求めてた人がもうこれはと思って購入していると
いうことらしいので、そちらの方も楽しみですし、お楽しみいただければと思います。ご視聴ありがとうございます。名越慎也でした。チャンネル登録よろしくお願いいたします。